じゃあ最後は、はい、ベッドのところに新しくベッドしたのは、あ、これ見たい、見たい、見て、これはの購入品紹介です、はい、3月の購入品か、3月の購入品なんか買った？3月なんか私ちょこちょこ買い物してたわ。いるのはなんか家具とか、うんうん、まだ家具買ってるね。確かに、はい、家のものも買ったり増えたり、ちょっとちょっと買って、うん、わかる。なんか何をご購入しようかなって今もまだ悩んでる。オッケーじゃあ私から行こうか。はい、お願いします。今月はなんか私もちょこちょこ買ってた。1個目、ニューエラのキャップ受け取りました。サイズバレちゃう。はい、これなんかこういう、ここ、これ本当は確かこうなってたのをこうやって曲げた気がする。え、これさ、何で曲げるといいんだっけ。ペットボトルだって。え、そうなの。なんかこうやってやるんじゃなくて、こう、なんか丸くなるんだ。じゃない。確かに、なんかあの角ができちゃうらしい。あ、そうなんだ、丸くならない。でも確かにそういうなんか綺麗な形にどうやったらなるんだって、いつもこうやってグッグッグッグやってた。ペットボトルとかなんかそっち系だった気がする。丸くなるんだ。そう、ペットボトルだったかな、忘れちゃった。なんかあるらしい。まあでもペットボトルだったら丸くなる。丸いものにでやった方がいいのかな。確かに、うん、ここが確かにね。で、日食なんかさ、可愛くない、この色。春、そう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 、春っぽいだよね、うん、黒いキャップばっかり持ってたんだけど、ニューエラとかは特に。でもなんか色物がすごい可愛くて、あとこの中がさ、ピンクなの、うん、ね、ここがピンクだと可愛いと思って。今日鼻声よかね。花粉がすごい、花粉がすごい3月なんで、うん、って感じ。これはね、このほら可愛いよね横から見てもデザインがあって可愛いなみたいなニューエラのロゴと、これはなんていうグループなんでしょうか。エンジェルズ、エンジェルズですね。エンジェルズベースボール。じゃあロサンゼルスエンジェル ジェルズ。これはロサンゼルスエンジェルズ。あ、え、なんか現在形と過去形とかなのかな。そう、本当ごめんなさい、全然詳しくないんですけどベースボールのグループ。ただでもさ、可愛さとかで選んじゃう、まあ、そうだ ね、やっぱうちらはその女子なのでちょっと可愛さで選んじゃって、まあ、アンナだしと思って、で可愛いからこれをゲットしたの。可愛いよね、うん、これもね、ここがグレーなのが可愛いなと思って、うん、こうなんていうの、ここの色がさ、なんかいろんなキャップによって違うんだよね。でも中がこう黒とかよりもグレーとかだとなお可愛いなって思って、うんうんうん、これも超使える気がする。まあ、夏とかも使えそうな感じがするかな。そうだね、確かに。なんか意外と最近寒色系、寒色系っていうのは暖色系より寒色系に惹かれることが多くて、こういう青とか、なんか緑とか、まあこれとかもそうだけど。確かに。だから、はい、これをゲットしました。かわいい。かわいい。じゃあ、ゆりの1個目は今着てるこのパーカーです。それかわいかったよね。そう。これヘブンのもので、生地がちょっとね、ニットっぽい感じっていうのかな。ニット、スウェット生地で、ね、そうなの、気づかなかった。可愛いよね、うん、可愛い。で、この下着の柄になってて、これで XS なんだけど結構大きい。メンズでも着れる、メンズつくサイズなのかなってぐらいでかいかも。白は黒なんだけど、耳もついててデビルみたいに。可愛い。でジップアップだから全部締めれるんだけど、ギャル感じで、なんかヘブンっていうブランドのやつすごいビルド大好きなんだけど、ジップアップのやつってめっちゃ使えるし、うん、なんか着替えとかだとさ、うちらヘアメイクとかするとこ、はいはい、うやって脱いだら崩れちゃうけど、ここだったらさ使えるよね、崩れないから、そういうの超使えるなと思って。あとちょっと寒い時とか、なんか移動とかの時に1個これあるとすごい使えるから買いましたね。じゃあ私も2個目着てるやつです。この失礼します、ロングスカートです。かわいい。今月の私服にも登場しているとですけどもね、うん、これは韓国ブランドで、ここに書いてあるね、ランディングハイっていう韓国ブランドのやつでした。なんか私たちニューエラとコラボさしたじゃないですか、うんうん、
で、その時のルックをスタイリストの佐山さんっていうね方に頼んだんだけど、うん、その時にあの佐山さんが持っててこのスカートを、であのちょうど衣装で履かせてもらって、うん、え、何これ可愛いですねとかその時は言ってただけだったんだけど、うん、その後ぐらいからこうロングスカートみたいなのにめっちゃ自分がハマりだして、あ、そういえばあのスカート可愛かったなって思って聞いたら、うん、ランニングハイっていう韓国ブランドのやつでゾゾタウンで受け取れた私は。あ、そうなんだ。うん、でも結構さ長いね。そう、長いの、結構長い。あんなでもこれね、M だったかな、 L だったかな、 M か L なんだけど、可愛いね、めっちゃ。ちょうど長めだよね。そう、でもね、カーゴポッケがこうついててさ、後ろスリット入ってるからさ、なんていうの、意外と足広いけるって感じなんだけど、ランニングハイっていうブランド自体見たけどめっちゃ可愛かった。あ、そうなんだ、うん、見てみようって感じです。ちょっと名古屋で買ったものまとめていい？あ、いいよいいよ、名古屋で購入品、名古屋で買ったの、うんうん、まず実家いつも遊びに行くレース、うんうん、レースに行ってレースのフーディーをゲットしたから普通にシンプルなやつ、うん、それ1個目。たたん、かっこいいねこれ。本当だ、形もめっちゃいいし、前ロゴレース、後ろこれはメンズもいいよね。確かに、この感じでかわいい、かわいい。そう、もう普通のシンプルなフーディーをゲットしました。で、今回エコラードで久々に買った、買った、これはヘアバンドを買ったんだけど、うん、ダウンシャネル、かわいい、そう、シャネルのヘアバンドで、うん、ちょっとベージュ、何色、ベージュ、白じゃないよね、ベージュ、ベージュ、白じゃない、ベージュっぽい感じで、かわいい、なんだかんだ、シャネルだったらもっとなんかさ、ちょっと V 字より、うん、おしゃれ、かわいい、かわいい、ファッションになれるじゃん、うん、私髪も伸びてきたから、うん、で、まあ、夏春着て超かわいい、こういう風につけられるかなと思って似合ってる、やってみました。え、いい買い物、いい買い物、いいよね、めっちゃいい。で、最後1個1個バッグ買った、ただーん、かわいい、かわいい、ディオールのヴィンテージのデニムだよね、これデニムだね。ディオールのバッグって持ってなくて、意外と、そうで、デニムのバッグってめっちゃいいなって思ってたの、うん、それもいろんなところで見てたりしてたけど、なんかこれっていうのがなかったから、うん、で、行ったらたまたまあったからこれゲットしました。春とか夏とかなんか服が明るくなったりするけど、こう明るい時にこうやって白にも合うし、確かに色にもなんか合うし、デニムにも多分合うから合わせやすそうだなと思って、これを活躍させたいと思います。以上です。名古屋購入品だった、名古屋購入品でした。いい買い物、てかヴィンテージエコランドやっぱり可愛いね。そう、皆さん遊びに行ってね。じゃあ私も名古屋の名古屋でゲットしたやつの1個目、はい、私さ今月名古屋2回行ったんだよね。そっか、そう、2回行って、2回だったのか、まあ、1回目ちょっと余裕な、フルマラソンだから余裕なかったんだけど、まあ、前日にちょっとゆっくりできた時があって、この指輪をゲットしました。この指輪名古屋でね買ったの。これはあのね、ダイヤじゃないんですけど人工石なんですけど、ダイヤだったらやばいんだけど、人工石なんだけど、なんかダイヤより輝きますよみたいなやつで、私のはこれシルバーなのね、シルバーってやつなんだけど、シルバーだったらちょっと価格帯が安く買えるんだけど、普通にあのネックレスとかピアスとかも売ってたんだけど、ネックレスとかピアスとかは10金のものもあったし18金のやつもあった。でもその分もちろんお値段は上がるんだけど、なんか華奢なやつつけたいなって時にいいなと思って、うん、ちょっとこのワンポイントとなるキラキラを受け取りました。かわいい、はい、じゃあ次もバッグなんだけど、これ今月だよ。え、今月、今月だだ、あ、これちょっと汚れちゃってる。え、そうだ、ね、これ落としたんだ。どこにどこに道路多分これのね、中でね、それ落とした時に香水が割れて匂いがめっちゃいい。めっちゃいい匂い、なんだっけこの匂い。これはあのエディ代官山の5周年のパーティーだっけ。うん、5周年5周年だっけ、5周年、そう、のアニバーサリーパーティーに遊びに行った時にゲットしたヴィンテージのボッテガのバッグなんですけど、めっちゃね、エディもねバッグの品揃え超いっぱいあったよね。迷ったよね。ね、そう、めちゃくちゃ
にしようかな。かわいいかわいいかわいい。うちは全然決めれなかった。悩んで、ユリの最後の最後に、やっぱりこっちにするって言って、うん、これにしたんだけど、俺が好きなところは、この色とこの生地からサテンみたいな感じで、この、ツヤもあるから、なんかカジュアルな時もいけるし、ちょっとドレッシーな時も使えるっていう、あとこのサイズ感ミニで。これ、ポケットもね、1個あってね、すごい気に入ってます。かわいい。バッグ、今年、だから2つもゲットしちゃった。確かに。いやー。いやー。はい、じゃあ私また名古屋での購入品、これ最後なんですけど、じゃん、ニューバランスのスニーカーを受け取りました。この後ろにさ、メイドイン USA って書いてあるんだけど、なんかニューバランスって USA モデルっていうのがあってさ、ここの裏に USA とか書いてるやつとかも、これはこうちょっとスタイリッシュに書いてあるんだけど、ってやつでちょっとあのこれが書いてないニューバランスより値段がちょっと高いのっていうのと、あんまり置いてなかったりするのね。これは、まぁ、あ、ちょっと高めなんだけど、あの、990V6 っていうやつなんだけどね。でもランニングシューズなんだと思うんだけど、確か忘れちゃったけど、990って書いてある。なんか、大きくて人気なところは、なくなってるたりする。ネットでも確か、私のサイズはなくて、で、とか思ってたら、名古屋行ったらあって、あ、やばいみたいになって、で、あの25センチラスト1点か2点ですよみたいに言われて、絶対買いたいと思ってゲットしちゃったんだけど、そうめちゃくちゃ歩きやすいし、結構ソールも高めだから、まあ、女の子にしては身長が盛れるかなっていう感じなのと、色物のニューバランスばっか持ってて、こういうグレーみたいなの持ってなかったから、ね、これがザニューバランスって感じっぽいよね。こういうなんか色合い、なんか本当にニューバランス入ったら癖になるよみたいな言ってたじゃん。本当かなって思ってた。確かにそうなんだよ。なんか歩きやすい。でもこれ買うときにインソールをおすすめされたの。これプラス？そう、これプラス。なんかこれめちゃくちゃ歩きやすいデザインでモデルらしくて、これにインソール入れたらもっと歩きやすいですよって言われたんだけど、ニューバランスのインソールって8000円 ?6000 円？ね、言ってた。ちょっと高い。だいつか買いたいんだけど、気になる。そう、それが一番ニューバランスだって癖になるらしい。もう完璧になるんだ、それらしい。ゲットしました。はい、はい、じゃあこれを買いました。たらーん。これはゴムの木っていうらしいんだけど、木だ、ね、そう、なんか欲しいなと思って、観葉植物だ、うん、で、これはアンドプランツっていうサイト、おー、安い観葉植物みたいな、可愛いみたいな感じで調べたところが、アンドプランツってとこが出てきて、なんかそこもいろんな植物があるんだけど、なんかちょっと背高いの欲しくて、これ多分140ぐらいかな。うん、140ぐらいじゃない。で、なんか何がに惹かれたかっていうと、沖縄で育てられたみたいな、沖縄のゴムの木みたいな感じで、沖縄みたいになっちゃって。あとなんか、ゴムの木も育てやすいっていうのを、うん、なんか TikTok かなんかにもあってて、毎日水も大丈夫だし、土が乾いたらいっぱいあげてとか、うん、あと、そう、中で育てられるとか、そういうのが自分の条件にも合ってたから、うんうん、ウッドな素材がうちあんまりなかったから、うんうん、木を入れてみようと思ってこれ買ってみました。で、なんかママからもらった、ママとパパからもらった、ね、オーガスタ、もう真ん中のこのコーナー伸びてきた、伸びてきた、あそこ葉っぱがくるんだよ、新ペンで芽生えるとやばい気持ちになる。初めて木とか育ててるから、なんか名前育ってるみたいな、感動するよね。めっちゃ楽しくなってきて、すごいね、ちゃんと水あげてるんだ。そう、だからなんかもうちょっと観葉植物とかで、逆にちっちゃいやつとか、こうすぐ分かるやつ、ね、そう、なんかやりたいと思って、100均とかでもいいかなと思って、なんかちょっと今緑を取り入れ始めてる、生活が始まってきてるって感じ。観葉植物って、そのなんか大きい鉢に例えば植え替えるね、例えば土も変えて土も多くするとめちゃくちゃ育つのって、そうなんだって言われたけど、超大変だけどね、絶対植え替えが大変。そう、庭とかある人じゃないと、ないじゃん。そうそうそう。じゃあ私の最後の5つ目は、じゃーん、ディーゼルのバッグです。これはデニムのやつなんだけど、可愛いと思った。それこれ可愛いね、なんかこの色も可愛いし、デニムなのも可愛いし、このやっぱ D ロゴバッグは自分が持っててもだけど、多分違う人、街の中で誰かが持ってたら可愛いって思うし、やっぱね1個持ってると
超いい。ほら、こんなにいっぱい入るんです。ね、ここにもこうやってね、なんかトレンディーだよね。入るようになる。ここも入る。そうだ、ここにも入るわ。そう、結構入るよね。で、ここにさ、あのストラップなんていうのをかければ、本当だ。こういう風にもなる。そうなんだ。そう。超使いそう。かわいい。D ロゴがかわいいね。かわいい。D ギャルです。D ギャルです。今回今月ゲットしました。じゃあ最後は、はい、ベッドのところに新しくゲットしたのは、あ、これ。見たい。見たい。これは、チェア、一応チェアなんだけど、なんか、ホテルみたい。そう、足、ベッドの足元に、こう、一個チェアが置きたくて、うんうん、これは、あの、新居なんとかせ、新居家具見に行った時の動画でも見に行った、彼っていう、あの、青山の、あの、いろんな海外のさ、デザイナーズ的な、うん、あそこのネットで買ったんだけど、うん、とにかく可愛くて、足があって、で、横幅がベッドともあって、うん、ボックスみたいなのが嫌だったんだよね、うんうんうん、とか、なんかすごい自分の中に想像があったんだけど、うん、なんかあんまりさ、主流じゃないじゃん、日本に。なんか、うん、なんか海外の、そう、あのホテルにあるイメージ。そうだよね。どうやって調べればいいかも分かんないし、なんかニトリとか無印、イケアとかじゃなくて、もうどうしようみたいな、でも超全部英語の、なんかもうよく分かんないサイトまで行きまくって、もうね、弦で書いてある。やばい。値段とか。でもそこでもいいのがあったんだけど、てかこれってどうやって届くのみたいな、海外から。どうしようみたいな、めっちゃ悩んでた時に、彼のインスタとかサイト見てたらたまたまあって、あったんだ。そう、しかもね、なんかファイナルセールみたいな感じでセールやってたの、 10% オフとか買い取る、熱いで、スルスルとってして、で、届いたのが今月だったんだけど、へえ、すごい生地感とか、あの柄も好きだったし、あの靴下脱ぎ着したりパンツとか、なんかそういうのでめっちゃ使えやって、今めっちゃいい感じ。まあ、ちょっと高かったけど、あの引っ越してもまた違う家に住んだりしてもなんか使えそうだし、うん、いいやと思って買いました。てか家充実させていくのってマジでいいよね。楽しい、うん、そんな感じかな。じゃあちょこちょこ2人とも買ってるね。買ってたね。新しくやっぱアイテムが出てるよね、やっぱ春。ああ、そういうことか。春のアイテムとか、ね、確かに。やばいよとかした人もおめでとうございます。ね、おめでとうございます。そうじゃん、私何回も街ですれ違ったわ。で、全員卒業したんだ今日と思って。確かに今春休みだよね。春休みって一番楽しいよね、なんか。で、次から新しい友達が変わったりとか、クラス替えとか、うん、超楽しそう。あ、いいねいいねいいね大人だったらなくなるからね、新学期とか。マジで本当だよね。てな感じです。また来月も見てください。バイバイ。バイバイ。